いやあ、せつなけいすけだよ。さて、今回もやっていきます。牢獄の庭。あれ、間違えた、間違えた。これじゃない、間違えた。あ、違う。あ、そうか、ロードすればよかった。こっちじゃ。オッケー。さて、問題点。ハヤトが行ってしまいました。牢獄の庭の、牢獄の庭っていう名前がついたわけじゃないけど、黒い影の餌食になってしまったのです。そしてイリナはその証拠というか、ハヤトがもしかしてあの建物に行ったのではないかという証拠を探すでしょうとしております。タイムリミットを決め、捜索に入る。ハヤトの部屋の捜索ね。あまり音を立てないように、私は机や本棚の引き出しを開けては閉めを繰り返す。ないないない。どこを探してもあの紙袋は見つからない。ベッドの下にもテレビの裏にもない。押し入れを開け中を確認する。あまり整理されていないため、ここを探すとなると時間がかかりそうだ。もう2分経った。あと3分でどれだけ探せるか。するとその時、階段を上がってくる足音が聞こえてきた。来たか、お母さん。まずい。すぐに探索をやめ、私は入り口付近に戻る。すると同じぐらいのタイミングで部屋のドアがノックもなく勢いよく開いた。勢い強すぎるわ。その勢いにドキッとしながら振り返る。するとそこには、これハヤトじゃね？ハヤトか、これ。男の子が一人立っていた。あ、ハヤトじゃない。てか幼いんやな。知らん子なんやな。男の子はじっとこっちを見つめながら黙っている。そしてしばらくそうした後、お兄ちゃんじゃなかった。そう言ってうつむいた。お兄ちゃんじゃなかった。お兄ちゃんってはやっちゃんのことか。なんだね君は。ねえ、丸いな。あ、そうか、この子は。葬式で誰よりも泣きうわめいていたこの子の姿を思い出す。ん？この子は颯の弟だった。あ、弟おるんだよ、颯ちゃん。颯ちゃんの弟か。おそっちゃん？その早いじゃない。ごめんね。私はお兄ちゃんの友達でエリナっていうの。知ってる。お葬式の時に会ったから。覚えててくれたんだ。名前は確か、よしひろ。あ、よしっちゃんだったわ。よっちゃんの方が、よっちゃんは女の子っぽい、やめとこう。よしっちゃんにしとこう、オッケー。よしひろくんはずっとうつむいたままだった。よしっちゃんって呼んのに、何、いいなちゃん、いきなりよしひろくんとか、普通な呼び方したの。まあ、そんな心境じゃないんやけど。ハヤトが死ぬまで、この子はハヤトと一緒にいたわけだから、もしかしたら。ハヤトと一緒にいたってどういうこと？まあ、兄弟やけんっていう意味かな。死ぬ間際まで一緒ってわけじゃなかったよな、さすがに。何か知っているのかもしれない。そう思うと聞かずにはいられなくなる。ねえ、お兄ちゃんがどんな様子だったか覚えてる？そう口にしてすぐに後悔した。死んでしまった兄のおかしくなってしまった時期を思い出せと私は小学生の子に言っているのだから。うん、覚えてるよ。あ、意外と頑丈だった。意外と心強いな、この子。しかし吉弘君は特に抵抗もなくそう答えてくれた。でもその顔は、町にね、黒いのがいるんだって。こっちの恐怖心を煽ってくるような何かがあった。
ね、恐怖心、え、悲しいっていう感じじゃなくて恐怖心、イリーナのことを疑っとるとかそういう感じ。え、え、何、イリーナのこと、イリーナそんな怖い顔ちゃうよ。いや、見たことないけどさ、その黒いのはね、お兄ちゃんを追いかけてきたんだって。え、だからお兄ちゃん家から出られなくなったんだよ。外に出たら黒いのがお兄ちゃんのことを追いかけてくるから。死に際のハヤトの発言を思い出す。あいつらは町のいろんなところにいるんだ。逃げても無駄、どこにだってあいつらはいるから。酔ったわ、そんな。ヨシヒロ君の言う黒いのというのは黒い影のことかもしれない。知れないっつか、もうほとんど正解じゃん、こんなん。十中八九そうじゃろ。それはいつ聞いたの？お兄ちゃんが死んじゃうちょっと前。他には何か聞いてない？聞いてないけど、でもノートは見たよ。ノート？お兄ちゃん、あの日から時々ノートに何か書いてたから、僕はそれが気になって。お兄ちゃんがトイレにいてる時にこっそり見たんだ。え、嘘。よしちゃん。よしちゃん、それ何書いたのそれ、よしちゃん。まさか、犯罪者の名前とか書いてないよな。そのノートは、どこに？お母さんが持って行っちゃった。来た。お母さんこれ隠しとんで、もし。絶対そうじゃ。お母さん隠しとるわ。きっと、お母さんがさっき見せた気まずそうな顔は、そのノートが原因だ。ノートには何か書いてあったの？私がそう尋ねた、その時。ああ、これお母さんじゃ。あら、何を話しているの？お母さんがヨシヒロ君の後ろから、こっちを見つめていた。お母さん怖っ。出てくるタイミングといい、この見た目といい。いや、見た目は普通なんだろうけどさ。怖っ。いえ。ヨシ君。ヨシ君、リビングに戻ってなさい。お母さんにそう言われ、ヨシヒロ君は黙って部屋を出ていく。すみません。長居した上に、ヨシヒロ君にあんな話を聞いてしまって。いいのよ。父さん気になることだものね。なんであの子が死んじゃったのか。ノートのこと知りたいなら教えてあげるわ。いらっしゃい。と、いいお母さんは歩いていく。私はそれに続いた。よかった、教えてくれるんじゃ。できればね。特にあなたには見せたくなかったの。そう言いながら、お母さんを私に一冊のノートを渡してきた。おい、それ触ったら死神が見えるとかそういうんじゃないだろうな。生きるんだろうか。きっとこのノートを見れば、あなたはあの子が普通の子じゃなくなったって思うだろうから。そんなにやばいこと書いとん。いえ、そんなことは。少しでも何か知りたくて、私は、戸惑いつつってもんか、俺もしかして。これで、かな。ノートを開いた。しかし、そこに書かれていたものは、真っ黒。何これ？書いてあったっていうか、もう炭をこぼした感じねえか。はやっちゃん、習字の練習しよったん。何これ？鉛筆を何度も何度も擦りつけた真っ黒のページ。意味わからん、こんなん。それが何ページも何ページも続いていた。ただ、黒く塗りつぶされているだけなのに、背筋を凍らせるようなおぞましさがあった。それ自体がすっごい危なっかしいというか、なんでやねんやもんな。ミステリーやし、ホラーやな。幻滅してほしくなかったの。あの子、イーナちゃんのこと好きだったみたいだからね。
できればあなたにはあの子は普通の子だったと思っていてもらいたかったから。すみません。でも大丈夫です。私はまだハヤトのこと好きですから。その一言でお母さんはまた顔をそらし泣き始めてしまう。私はお母さんが落ち着くのを待って紙袋についてまた聞いてみることにした。うん、やっぱり見ていないと思うわ。ハヤトが死んでから遺品や思い出の品を探そうと家中を探し回ったらしいのだが、そういうものはなかったと教えてくれる。ないんだよ。やっぱあの建物の中かな。それが分かって私は確信した。あの紙袋は多分まだあの空き地にある、空き家にあるだろうなと。ハヤトの家を出た後、私の足はバスのロータリーへと向かっていた。携帯の時刻を確認する。18時15分。もしかしたら、北東区に向けたバスがまだあるかもしれない。今から行ったら、帰りのバスはないかもしれない。でも、迷いはなかった。とにかく、早くあの場所に行って、ハヤトの残したものを手に入れなくては。やっぱ行くんか。もう何があってもおかしくないような状況やな。歩く速度は上がっていく。あった。ロータリーにつきバスの時刻表を確かめると、北東区行きのバスはまだあった。しかもタイミングのいいことに5分も待てばバスは来る。わあ、そんなタイミング良くなくていいのに。イリナちゃん行ったら絶対やばいことなるってこん。5分後やってきたバスに私は躊躇することなく乗り込んだ。バスには私以外もたくさん人が乗っていた。私たちが降りた場所よりさらに奥に集落があるらしく、そこへと帰る学生が多いようだ。バスに揺られること数十分。この前のバス停の名前が車内にこだまする。校舎かな。ボタンを押すと、それまで雑談していた学生たちがみんな不思議そうな顔になって黙った。こんなところで降りる人いるんだ。この辺家あったっけ。そんな声が聞こえてくる。バスが停車し、たくさんの視線を浴びながら私は出口へと向かう。すると一人の乗客が私に話しかけてきた。ガジさん、本当にここで会ってる？ここ何もないよ。目的地聞き間違えてない？はい、大丈夫です。ここで会ってますから。私の流暢な日本語に驚いたのか、その乗客はそれ以上何も言わなかった。バスを下車し、そのままバスが奥に向かっていくのを見送る。あたりは薄暗く、夜闇はすぐそこまで迫っていた。もう時間帯バッドや、もうベリーバッドや。最悪やで。せめて次の日の明るい時に行けばいいのにって感じやもんな。早く行こう。日が暮れ切ってしまう前に山道は抜けておきたい。いやだから次の日に回して明るいうちに行けばいいのにな。やっぱ早めに手に入れなあかんっていう、そういう責任感かな。あの空き家を目指して歩いていると、すっかりあたりは暗くなってしまった。月明かりのおかげでどうにか先に進めるが、気をつけてないと道を踏み外してしまいそうだ。夏の夜だというのに山の中は妙に静かで、自分の足音ばかりが耳につく。ひい！突然近くから聞こえた物音に身をのけぞる。しかし
何かが出てくるということもなく、また静かになった。何か小さな動物でもいるのかな。こんな感じやけん、タヌキとかキツネあたりだったらおりそうなもんやけど、どうだろうな。そんなことを考え始めると、急に冷静になってきてしまった。私、こんなところで何をやってるんだろう。ハヤトの残した形見を探すにしたって、こんな時間にこんな場所に来るなんて、ちょっと普通じゃない。ほら言って、ほら見てみや。次の日に回せって言うんだろう。その形見に何があるわけでもないのに、なんでこんな向きになっているのだろうか。もう自分でもよくわからなかった。やっぱりおかしくなってるんだ。そう決めつけて前に進むしかない。恐怖心はあるけれど、でもそれ以上の何かが私の中にある。やっぱはやっちゃんへの思いかな。それが何なのか自分でもまだよく分かっていないが、だけどその何かのおかげで私は前へと進むことができた。なぜか引き返すという選択肢は全く浮かんでこなかった。ああ、たどり着いた。着いた。なんとか無事空き家までたどり着く。突き当たりに照らされた空き家はどこか物々しさを放っていた。でもここまで来たからには行くしかない。ポケットから携帯を取り出す。電池はまだ 70% 残っている。十分懐中電灯代わりになるだろう。行こう。意を決して私は建物の内部へと足を進めた。もうちょい行くか、時間があるんで。ほとんど何も見えない。屋内に入った後、私を迎えたのは真っ暗な闇だった。そりゃそうだろ、月明かりが入ってこのだろ。だけんこの時間もう言っても無駄だろうな、うん、雨戸のせいで月明かりも入らず、数メートル先もよく見えない。携帯の光は何とも頼りなく、足元を照らすことしかできそうにない。まあでも探し物は床に落ちているだろうし。私は床に画面を向けて注意深く歩き出す。あれ？体勢を低くしたままゆっくり歩いていると何とも言えない違和感に襲われる。ん？なんだ？なんだろう？考える間もなくその違和感が何なのか分かった。足跡が増えてる？この前から考えると明らかに足跡が増えている。というか床の埃がだいぶなくなっている。誰かがここに？これやばいぞ。明らかに他の人は来とるわだ。ハヤトだけじゃないぞこんなん。え？心霊スポットなんやけん、誰か来んこともないとは思うけど、そんなにやばいで。いやでも深く考えることはない。私たちみたいに誰かが肝試しにやってきただけかもしれないし、なんかこのゲーム大体俺の考えだろうことをイーナちゃんが言い直すような感じになってない？さっきから思っとったけどね。まあいいや、そう思って済ませておくことにする。今の私にとって大事なのは早田のプレゼントだけ。それ以外はどうでもいい。歩くたび建物のきしむ音が聞こえてくる。時折風が吹きつけているのか、雨戸がガタガタと音を立てる。でもやけに私は落ち着いている。もしかしたら黒い影に触れて私も死んでしまうかもしれないし、変質者がここにいて急に襲われるかもしれないのに。そのことを
私はずっと考え続けていた。なんでこんなに怖くないのだろうか、と。答えはわからず、私はただ床を睨んで歩き続ける。その時だった。わー、はい、というわけで今回はこの辺で、中途半端になったような気がするけど、このその時だったの続きは次回に回しましょう。その時だった。あはは、このゲーム最初の方、その時だったで、たかしがベーって出てきたんだったような気がするな。次もそういうユニークなんだったらよかったのになーって感じだろうな。というわけで今回はこの辺で、牢獄の2は結構進んでますね。というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。週上げ。